山の南側のムサドワーフナンは8段まで食用になりそうですね。9段目は、小さいのが1個2個とあと中性化で、その下は中性化ですから8段目までですね。8段目は8本ぐらいですが、そこまでは7段あたりまでは2段目から12本ぐらいずつついてるみたいですから、ざっと見積もると100本ぐらいですね。まあまあの収穫になるでしょう。で、ここから株際で1メートルちょっと離れたところにタイベジタブルバナナの複数本立ちがあるんですが、これらのうちこれとこれ、今両側に映っている家系は親株なんですね。それでこちらの細い方の家系の親株の結実はこれなんです。まあまあの実つきですね。そんなに多くはないですがね。それからこちらのもっと太い家系の結実はあの上に見えている方なんですね。まあ似たり寄ったりの結実かもしれませんが、こちらの方が段数は多いように思いますがね。まあどこまで太ってくれるかなんですが、それでここの家族構成を見ますと、まあ親株が日本の他にですね、次の親株になりうるのはこれが一番大きいので、これは来年の親株候補になりえますね。それよりやや小さいのがこちらで、さらに小さいのがこちらなんですね。で、これはこの3本目のは再来年の親株にすることも可能かと思いますけどね。あと最近出てきたこの親株の子株とか、これらはまだ何とも言えない大きさですから。そしてこの右側の方にはシルク系の別なバナナ苗が60センチから70センチぐらいの距離のところに生えてきているんですね。それで先ほど言いましたように、ムサドワーフナムワからは1メートルちょっと離れて、向こうの方反対側はこれはフイリムサドワーフナムワなんですが、これも1メートルないぐらいなんですね。この親株からは1メートルぐらいあったんですが、この子株、2番目に大きい子株からすると1メートルもないんですね。まあ、かなりの密植状態とは言えるでしょう。まあ、この辺にパイナップル苗とか植わっていますしね。まあ、それはともかく、ここの家族、タイベジタブルバナナの家族構成だけで見ますと、結実中の親株と親株の間の距離は20センチないぐらいですね。
最初は20センチ以上離れていたんでしょうが、だんだんお互いに太ってきていますからね。今は17、8センチぐらいしかないかと思います。あと、そちらの一番大きい子株も、次の子株も、それぞれの親株となっているものと、かなりくっついた、太ってきていますから、かなりくっついたような感じになっていますよね。ということは、まあ、これぐらいの、まあ、親株2本、子株3本で5本、プラスこの小さな出てきたばっかしの子株ですね。まあ、これは別にしても、5本立ちでそれぞれ太ってきている苗立ちで、そうですね、まあ、ちょっとした庭があればですね、こういう家族構成の複数本立ちは作れるわけです。中心となる苗を植えた後、徐々にこうなってくると。まあ、3年ぐらいかけてですね。3年ぐらいというのは、もう結実していますんで、まあ3年ぐらい、あるいは地域によっては4年かかったとしますでしょう。それで、もちろん無施肥ですから、肥料なしで、灌水もなしで、こうやって日本が同年に同じ年にですね、これとそれからあちらと日本で結実しているわけですよ。まあ庭が狭いと言っても上の方はなんとか空間ですからなんとかなるでしょうから、問題は苗を植える時のスペースじゃないかと思うんですね。それでこれですとね、こういう家族構成の面積を考えると、おそらく100リットル容量のプラ鉢ぐらいになるでしょう。60ではちょっと収まりきれないでしょうね。まあそうですね、4本親株2本と次世代の親株となるこの子株と、それよりやや細くて背丈が低いこの子株、これだけだと60リットルのプラ鉢にも収まっていただろうと思います。外回りがちょっと窮屈になりますが、プラ鉢育ちだったら、まあ制限されますから、家計の太り具合も制限されますから、親に、それから次世代の子株には、おそらく60リットルプラ鉢でも収まるんだろうと思いますね。で、それを、プラ鉢を置く場所をですね、地植えに変換してしまえば、プラ鉢やめて、あるいは大型陶水ポット、不織布ポットをやめて、一本を据え置いて、こういう家族構成になるようにすれば、鉢を、あるいはポットを置くのと、対して、スペースは変わらないんですよ。まあ、その辺は、庭の状況にもよると思います。その他の鉢とか、あるいは地植えのものとかですね、花とか野菜とかなどによってですね。しかし私がやってみている感じでは、とにかく穴を掘って最初の苗を植え付けるスペースさえ確保すれば、バナナの複数本立ちは可能で、同じ年にその場でスペース、そのスペース内で2株から収穫できるということが、まあ、この家族構成を見ていますとわかるわけですね。まあ、これよりもスペースが広いところ、広い場所で、まあ、沖縄県での話なんですが、バナナマッサンでですね、
4本立ちにして3本まで結実して4本目を待ってたら台風で4本目の家系が折れてしまって、まあ、4本同一場所での4本結実というのは失敗してしまったんですが、まあ、和歌山県でもこの2本ですね、今に3本立ちぐらいまではできるようになると思うんですけどもね、まあ、そちらに見えているのも対ベジタブルバナナですが、そちらはもっと数の多い複数本立ちですから、まあ、鉢植えではちょっと難しいですけれどもね、でも最初に苗を植える場所さえ確保できれば、そのスペースの許容範囲内での複数本立ちを構成して、まあ、2本ぐらいは同年に同じ年に実をつけることができるというのは可能だろうと思いますね。まあ、これはやってみないと分かんないことです。鉢やポットやその他の地植えとか、まあ、いろいろな花とかね、植えてしまって場所がないと思ってしまえば場所がないですし、ある程度片付けて整理してバナナ苗の複数本立ちを構成するスペースを確保して最初の苗を植え付けて越冬させて小株が出てきて、3年4年かけて複数本立ちを成立させて、やがて喜びの結実収穫を迎えるという体験をしてみれば、バナナというのは意外とそんなにそんなに植え付けスペースというのはいらないんだなということが分かってくるんじゃないかと思うんですね。まあ、広々としたところにもっとスペースを、互いの家族のスペースを取ってあげてできればいいとは思いますよ、私も。まあ、しかし冬のことも考えますとね、越冬のことも考えますと、あんまり広々としたところにポツンポツンと家族が、まあ、何家族かあるというよりも、この程度かこれよりやや隙間の多い植え方育て方の方がおそらく体感越冬性においては好都合かと思いますね。まあ最初苗を10本や20本植えて、まあ、本土での話なんですが、植え付けて越冬デグレードが厳しいとですね、二冬越冬、三年目開花結実にならないわけです。最初の越冬デグレードでだいぶ成長再開後のプラス成長は減衰しますから、そうして二年目もそうであったなら、親株がちょっとくたびれてくるわけですよ。疲れてくるわけですね。そうすると2年間の合算プラス成長がだいぶ目減りしますから、そうすると3年目4年目の開花結実も無理で、5年目になってやっと結実したとか、6年目にやっと結実したとか、まあそういうようなことにですね、なりかねないわけなんです。そうするとその間まだかまだかと待っていますとね、もう出来開花結実しないんじゃないかと心配になる人たちがいるわけですね。そうするとまあどなたかのブログに書き込んでおられたように、草丈どれぐらいで出来するんですかとか、まあそういうような質問をしたくなるわけですよね。でもバナナというのはですね、時間をかけて遅れてでも
実入りは少なくなっても大体は放っておけばですね、結実はするんですよ。デグレードがあってもですね、少ない実入りになるかもしれないけれども、いつかは出来、開花、結実すると思いますので、まあその辺はあんまり総子サイズがどれぐらいとか、植えてからどれぐらいとか、そういう焦った捉え方をしないで、育つのはバナナなんだし、心配するのは人間なんだし、心配はバナナの出来、開花、結実を実現できないけれども、耐えているバナナの方は出来、開花、結実する可能性を秘めた植物であるということを忘れないようにしてですね、まあそこを忘れてしまったらもうバナナ栽培なんてできませんので、ですからバナナという植物に信頼を寄せてじっと見守れば、毎年毎年ね、じっと見守ればいいわけなんですよ。まあ、その辺、まあ、ブログに書いたりですね、写真載せたりムービー載せたりしてるんですが、まあ中にはこの前なんか他のムービーで話しましたかね、あのパソコン使っててもムービーが見れないパソコンですって言う人いるので、まあ今時そんなパソコン使ってる人もいるんかなと思うんですがね、まあ私がパソコンを始めた頃は、そりゃマッキントッシュなんていうのも珍しくて、ほとんどはコマンドを打ち込んであれこれの作業をしていた時代ですからね、 MS-DOS の勉強をしなきゃなっていう時代でしたから、そういう時ならムービーが見れません、そういうパソコンですっていうのもまあ分かりますけれども、今時ほんのちょっとした小遣い程度でムービーなんか当たり前に見れるパソコンなんていくらでも売ってますしね、スマートフォンでも非常に美しく再生されますよ、ムービーなんて。ですから文字とか、まあせいぜい写真程度で勉強しようと思わないでですね、まあちょっとぐらいですね、苗一本、高い苗なら一本買うぐらいでパソコンなんて買えるわけですから、それでまあ勉強されたらいいんじゃないかと思うんですがね、前にも言いましたけれども、とても今話しているようなことをですね、まあ40分45分かけて文章化するというのは私にとっても困難ですので、なかなか詳しい説明は文章化できないんですね。ポイントだけは文章化できます。写真に図解を入れたりですね、あとちょっとしたまあ30行40行ぐらいの文章で言いたいことを書き表すということはできるんですが、それ以上のことはちょっと無理ですんでね、話すんならこうやって結実した姿とか見ながらですね、もうその場で話せることを話せばいいだけですので、私にとってはあまり時間を使わなくて済むんですよ。私はバナナの栽培の説明をするために生きてるわけじゃありませんので、そういうことに多くの時間を割くことはまず不可能ですので、まあその辺東方から苗を結構落札購入してくださった方たちがですね、ムービーは見れないんですなんて言わないで、もう苗は買っていただくな、いただかなくて結構ですから、パソコンを買って、もうほとんどのことは説明してきています。沖縄時代から現在まで。つぼみが上がってくる過程とかですね。
出来からその後の開花結実まで、そして黄熟するまでとか、ほとんどのテーマについてはもうムービー化していますので、そちらで勉強したらあとは待てばいいんだということが分かってきますから、まあバナナ畑を作りたいというような方はですね、どうぞ夏休みに小学生の頃宿題をしましたでしょう、うん、それと一緒でバナナ栽培も、もしバナナ畑を作るというんならですね、ちょっとは勉強しないといけないでしょうね。